はい、弁護士の坂口康史です。先日松本人志さんやその家族に対して顔面をぐちゃぐちゃにしてやるなどとインターネット上の掲示板に書き込んだとして脅迫および威力業務妨害罪などで犯人が逮捕されたという報道がありましたんで、その件について簡単にコメント解説したいと思います。で、この犯人の人25歳の、まあ、青年らしいんですけども、この松本人志さんの件で逮捕される前におぎやはぎさんに対して同様の脅迫行為などをインターネット上の掲示板に書き込んだとしてすでに先行して逮捕されていたとのことです。で、報道によるともう100件ぐらいいろんなタレントさんにこういうことを書き込んだりだとかテレビ局に爆破予告したりだとかそういうことを繰り返していたということのようです。まあこういう報道を聞くと皆さん必ず思うと思うんですけど、なんでこんなことをやるのと、まあ本当は疑問ですよね。で、今回の逮捕された犯人の人はまあこういうことを書くと自分のことを無視できなくなるんじゃないかと思ったみたいなことを、まあ、供述しているということなんですけども、まあ、結局この手の、まあ、ネット上の脅迫とかっていうのはまあ一番初めはなんか目立ちたいとか注目されたいとか、まあ、そういった動機でやる人が一番多いのかなと思います。で、そのうちそれをやってまあ、周りからだからこう脅迫行為とかだいたい掲示板とかに書くとすぐに他の人から通報しましたとかこうそんなことやったらまずいよみたいな感じの書き込みとかがバーッと続いたりすることが多いんですね。なんだけどそれでもビビらずにそういうことをやってるよっていうところでまあ一定のその掲示板上で注目されたりだとかまあ社会から注目されるっていうこともあるのでまあそういった目立ちたいという気持ちでまあ初めはやるということが多い印象は正直あります。まあそういう書き込みした時当初っていうのはやっぱり犯人の人ももしかしたら捕まるんじゃないかとか大きな問題になってやばいんじゃないかっていう不安を持って初めはやるんですね。で、なんだけどそのうちある程度期間が経つとあ捕まんなかったっていうことにこう味を占めるじゃないけど結局書き込んでドキドキしてそのまんま捕まらない、このスリルがあってまあ捕まらないで終わったっていう行為にだんだん何て言うんでしょう、成功体験を覚えてきて同じようなことをどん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 繰り返すようになっていくっていう傾向があるのかなという印象がこれまでの事件だとあります。だから、まあ、今回の人も本当に、まあ、動機として説明しているのは目立ちたい注目されたいっていうような趣旨のことを言ってると思いますんで、まあ、そこから入ってそういう書き込みをやったのに逮捕もされないで何にも問題がないっていうことが、まあ、何回か繰り返されてそこで成功体験というか、まあ、それがそのスリルと捕まらないで OK だったっていうこの成功体験が繰り返されることによってどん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 エスカレートして事件を繰り返していったという典型なのかなという感じがします。だけどこういう、まあ、そのネットの書き込みとか本当にそんなもんやったって一円の得にもなんないし本当にいいこと何にもないと思うんですね。被害者になる人はもう本当に不快な思いをするし、正直やる気はなかったとしても書かれたことすごく心配にはなると思うんです。だから本当なんか無駄な犯罪だなと思うんですね。なんでちょっとまあ真似してやったりとかっていうのは絶対やめてほしいなと思います。で、今回のこの犯人の人、まあ、どういう処分になるのかなっていうところなんですけど、多分まあ前科とかがもしないんであればまあ普通に執行猶予がつく可能性がすごく高いんだろうなと思います。で、ただまあ何百件ってやってるっつって、まあ、それが20件も30件も立件されて起訴されるってことになるとまあいきなり執行猶予じゃ済まないってことも考えられますけども、まあ多くのこう脅迫事件とかこういうネットの書き込みの脅迫事件だとか業務妨害とかっていうのはまあ一番初犯であれば執行猶予になることが多い事件ではあります、はい。まあまあ単発だったら本当に罰金で終わるってことも多々ありますし、まあ、何回も繰り返してるよっていうのだけ公判請求っていって通常の裁判を受けることになって執行猶予付きの有罪判決を受けるっていうパターンがまあ多い事件類型にはなります、はい。まあ、今回のこの犯人の人、まあ、最終的にどういう結論になるのかは、まあ、今後報道が続いていくと思いますんで見守りたいなと思います。本当皆さんには本当こんなくだらないことを真似しないでもらって名誉毀損とかも含めてネット上に何か書き込んだっていいことないんだから、まあ、バカみたいなこと書くのは本当にやめましょう。はい。